はい、ハスティングマイスターのカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、健康でお悩みのあなたにですね、健康のためのヒントだったりアイデアをですね、お伝えできればと思います。はい、本日はですね、どんなお話をするかというと、ナチュラルハイジーンというお話をさせていただければと思います。はい、ナチュラルハイジーンという言葉、ご存知の方いらっしゃいますでしょうか。はい、まあ、健康に対してですね、関心がある方はですね、聞いたことがあるかと思うんですけども、はい、まあ、ナチュラルハイジーンという考え方、まあ、アメリカ発祥の考え方ではあるんですけども、なぜこのお話をするかというとですね、まあ、これって結構大原則、原則的な話なんですけども、これを知ることによって、こう体をですね、健康を保つためのヒントになったりするんですね。皆さんですね、やっぱり今情報過多の時代なので、こうつまみ食いつまみ食いでですね、小手先のテクニックに走りがちなんですけども、この言葉を知ることによってですね、結構全てにおいてナチュラルハイジーンをこう原則に持つことによってですね、判断できたりするんですね。あ、これはじゃあこの考え方だから、これに対してはこの考え方には合わないな、じゃあダメだなとかいうふうにですね、こう基盤というかですね、根本的なところのお話になるので、すごく健康を保つためにはですね、参考になると思いますので、ぜひ聞いていただければと思います。はい、まあ、ナチュラルハイジーンっていうのはですね、何かっていうと、体にはですね、まあ、24時間時間がありますよね。24時間のうち、体のですね、働きっていうのはこう周期的に分けられてるんですよっていうお話なんですね。はい、で、まあ、朝から昼、昼から夜、夜から朝っていうところで3つに分けられるんですけども、それでですね、体の働きっていうのが実は分かれているんですね。なので、それに合わせて食事をとったりとか、仕事だったりとか、運動だったりとか、睡眠だったりとか、そういったものをですね、作っていただくと、体のですね、こうサイクルがうまくいって、まあ、健康になっていくっていう考え方なんですね。はい、思い浮かべてみると、結構それに当てはまったりするので、ぜひ参考にしてみてください。はい、まずですね、朝から昼、まあ、朝起きて昼っていうのは排泄の時間なんですね。排泄の時間、要は便だったり尿だったりですね、もう何でもそうです。まあ、本当目やにとかですね、まあ、鼻のものだったり、耳のものだったりとか、いろんな排泄、起きた時に舌がちょっとこう白っぽいとかヌメヌメしたりとかしてる、要はですね、悪いものを出す時間なんですね。はい、悪いものを出す時間で、昼から夜っていうのは体を動かす時間ですよね。はい、頭を使ったり体を使ったりする時間ですから、この時はやっぱりエネルギーをですね、取り入れる時間なんですね。摂取と、まあ、消化、取ることによってこう消化していきますよね。分解していく、はい、していきます。分解してエネルギーにしたりとかするわけですね。で、次、夜から朝、まあ、睡眠の時間ですよね。睡眠の時間っていうのは、要は分解したものを体の中にですね、取り入れてですね、こう例えば筋肉を強くしてあげたりとかですね、傷を治したりとか、体の中の傷を治したりとかですね、病気、それがうまくいかないと病気になってしまったりするんですけども、そういったものを吸収と、まあ、利用ですよね、体の中に同化していくっていう時間帯になるんですね。で、ここで考えていただきたいんです。まずですね、私がやはり強く言いたいのは、朝ですね、朝から昼っていうのは排泄の時間なんですね。要は腸が活発的に動く時間なんです。腸が活発的に動く時間なので、この時間にですね、朝ごはんですね、朝ごはんに消化に悪いようなものを、消化に悪いものものを取ってしまうとですね、要は消化っていうのはここでやっていかなくちゃいけないのに、ここは排泄の時間なんですね。排泄の時間なのにですね、ここで消化に悪いものを取ってしまうとですね、要は排泄がうまくいかなくなるわけです。排泄っていうのは悪いものを出すことです。便とか尿を代表とするですね、まあ、汗とかもそうですけども、汗とか爪とか髪の毛とか、そういったものもそうなんですけども、要は排泄がうまくいかなければ、いくらいいものを取ったとしてもですね、要はコップを思い浮かべてほしいんですね。コップの中に汚いものが入っていて、それを出さないとですね、いくら綺麗なものを入れても綺麗にならないですよね。その悪いものが溜まることによって、体は病気になってしまいますし、要は肥満だったりとかですね、そういった原因にもなっていくわけです。なので、朝っていうのは消化に悪いものを食べてはいけないっていうことが分かりますよね。はい、まあ、代表とされるのはやっぱり小麦系ですね。小麦系、
あとは要は油のですね、トランス脂肪酸という油だったりとかですね、はい、まあ、あとは硬いお米だったりとかですね、失礼しました、はい、なので消化に悪いものっていうのを、まあ、お肉だったりとかもそうですよね、はい、油が多めのこう消化に悪いものを摂ることによって排泄がうまくいかなくなる。排泄がうまくいかないとですね、やっぱり体っていうのが悪いものが溜まってしまうから病気の原因になってしまいますというところなんですね。でそこでしっかり朝は消化にいいものを摂っていただいて排泄に専念してほしいんですね。で次にお昼にですね、まあ、しっかり食べていただく、はい、しっかり食べていただいてそこで消化してエネルギーに変えていただく。で夜ですよね、夜っていうのも吸収と利用の時間なんです。なのでこの時間にやっぱり食べ過ぎてしまうとですね、吸収と利用がうまくいかなくなるわけです。食べてしまうとやっぱり摂取と消化の時間にやらなくちゃいけないものをこの時間にしてしまうと吸収と利用ができなくなってしまいますから、またですねその次の排泄がうまくいかなくなってしまうんですね。体のこう寝てる時っていうのは体をこう回復させる、傷を治してあげたりとか修復させる時間なのに、それがうまくいかなくなるので、朝なんか食べ過ぎちゃった次の日って体なんか重くないですか？なんか眠いとか体がだるいとか、それっていうのはこの時間にこれをしちゃっているからなんですね。なので昼から夜、要はですね夜の8時くらいまでに夜ご飯を食べなくちゃいけないっていうのは、まあ、こういった理由からなんですね。8時までに食べてあげればあとは吸収と利用がですねこの時間にできるので、体が元気になってまた朝こうスッと起きれるんですね。でそこで朝消化に悪いものを食べなければまた排泄ができてきれいにして、またいいものを入れて、でいいものを入れて分解して体の中に取り込んで、それでまた余計なものは出すっていうサイクルがですね体の中にはあるんですね。なのでこのナチュラル排泄という考え方はすごくですね参考になるんですけども、なので朝は消化にいいものを食べる、消化に悪いものを食べない、でかつ水分、脱水症状というか脱水の、水分、体の中の水分が結構ですね少ない状態です。寝てる時に汗かいたりとかですね、まあ、お手洗いに行くわけですよね。脱水状態なのでしっかり水分を取っていただくことによって排泄を、腸の動きを良くしますよね。そういったところでこういったサイクルをこう人間の体っていうのは持ってるんですよっていうお話をさせていただきました。まあ、具体的にじゃあ朝、こういったものを食べちゃダメですよっていうふうにお伝えしたんですけども、じゃあこういったものを食べてくださいっていうお話は次回以降にまたさせていただければなと思いますので、楽しみにしていただければと思います。もしご質問等あればですね、下にホームページのリンク貼っておきますのでぜひご質問ください。はい、またですね次回以降の動画もお見逃しないようにしていただきたいので YouTube のチャンネル登録していただいてですね、はい、この辺に私の顔が出てますのでクリックしていただければチャンネル登録できますので、ぜひチャンネル登録していただければと思います。はい、本日はこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。